始まったぞ。ジルンがケフラと戦った時と同じ。こりゃもう一腹ありそうじゃない。今回がおそらく、いえ間違いなく正真正銘最後のチャンス。限界突破による肉体への負荷は神の領域により深く踏み込むほど大きくなる。もはや誰からの助けもなく、回復の手段も残されていないこの状況。次にあの瞳の輝きが。ジレンの攻撃も勢いが増している。まずい。悟空急げ。何か手はないのか。お前たち黙って見ていろ。大変にスーパーなことですね。ウィス、悟空はとうとうたどり着いたのだ。はい。ジャック、本当になんてやつだ。あの姿、あの輝き、あれこそが完全なる身勝手の悟空。凄まじい木の嵐じゃ。ジレンの木がさらに膨れ上がっている。ツアー今回突破。なぜだ。なぜ何度やられても立ち上がれるんだ、孫悟空。17号やベジータ、それに他のみんな、オーラに託してくれたんだ。その思いにかけた。ここで一歩も引くわけにはいかねえ。黙れ。そんなもの俺の力の前では無意味だ。無意味じゃねえってこと、オラが見してやる。孫悟空のスピードが上がっている。ありえん。なぜそんなことが。そんなこともわからんのか。悟空は自分のためだけに戦っているんじゃない。俺たちの思いも背負っているからだ。ピッコロの言う通りじゃない。悟空は互いを高め合える者たちがおる。それはお互いにとってかけがえのない大切なものと同時に、悟空を奮い立たせる存在なのじゃ。自分一人の力などとあやつはこれっぽっちも思ってないやろうな。そんな悟空がいたから俺たちは今ここにいるんです。戦いながら周りの人間が不審と引きつけられる。それが悟空という男なんだ。俺がオーラたちの力だ、ジレン。何が仲間だ、何が信頼だ。それを認めたら俺の今までを全て言ってみろ。消えちまうんだぞ。孫悟空。
り立つか。俺の前に。ジレンはすんげえ。たった一人でここまで強くなってよ。オラたちが束になっても叶わねえかもしんねえ。私を生き返らせるという約束、覚えているでしょうね。ウリーザ、覚えているのかと聞いてるんだ。おめえが約束破らねえ限り、オラは約束を守る。それおめえが一番よく分かってんじゃねえのか。あなたのそういう甘いところにはヘドが出ますが、今だけは感謝して差し上げますよ。二人とも仲直りは済んだか。死んでも治りませんよ。少し黙りましょうか。少し黙りましょうか。私を投げ飛ばしなさい。わかった。えりゃあ！ありゃあ！決めろ！悟空、フリーザ！いけ！これが信頼。第七宇宙の力。フリーザ。おっと、あなたからの礼なんてよしてください。約束さえ守っていただければ満足ですよ。あ、分かってさ。ジレンさん脱落により第11宇宙消滅でございます。ジレン、戦いが終わったばっかしなのによ、俺はまだまだ戦い足りねえんだ。おめえは嫌がるかもしんねえけど、戦うことでオラたちは一緒に強くなれたんじゃねえかって気がすんだ。また会いて。すごいやつだったな。ああ。